お化け沼。そうですね。収録方法は、iPad mini で、実況の声と画面をカメラに押さえてます。ゲームの音はパソコンで録音しています。不思議な方法です。あーやって。キャプチャー、ビデオキャプチャーもなし。キャプチャーボードもなし。いきますか。難しいですね。それ以外だったら、ね、直撮りしかないんじゃねー。ということで、危ない。やっているわけです。はい。音入るのか。多分操作音も入ってるんじゃないかなと思います。まあ、ご容赦願います。2位でゴールしたい。OK。OK でーす。ですね。ちなみになんですけども。赤トゲは、今、函館にいます。函館でこれからしばらく暮らすことになります。今まで札幌だったんです。具体的に詳しくは言いませんけど、まあ函館に住んでます。北海道から出ることはないんじゃないですかね。北海道を離れて暮らすのは、まあ、当分はないかなと思います。直撮りは、DVD レコーダーなり、仕入れた時に、また、綺麗な音質で、綺麗な画質で、画質は無理か。まあ、直撮りではなく、普通に今まで通り、やることと思われます。それまでしばしば、まあ、いつになるかはわかりません。というわけで、まあ世界大戦は久しぶりです、本当。前の動画で、確か国内戦をやったような気がするんですけど、そうですね、かなり久しぶり。マリオカート自体も受験終わってから、ほんと久しぶりにやって、で、危ね。収録自体もだいぶ、もう、あーめ。収録も3月以来。そうですね。意味ありませんね。あー、そうですね。今までは普通に、でっかい声で実況してたんですけども、これででかい声かよ。これからはお隣さんがいるので。なあ、二つ投げる。また来た。シート？これからお隣さんが、越してきたら、ですけども、あんまり実況はできなくなるかと思われます。はい。今はいないので大丈夫ですけど、今後、お隣さんが越してきたら、
その時はゆっくり実況メインかなと思います。ゆっくり実況めんどくさいです。行くねーだって。まあ、ともかくですね。しばらくは、こういう実況スタイルがあります。はい。どうでしょうか？この実況は、この実況スタイル。どうでしょうか？ちなみに、なんでパソコンで、録音して、iPad でも録音してってやってるんですかと言われたら、実況に、まあ、他の音が入った時に、トリミングしてなくすとかするためです。はい。多分。はい。というわけで、レートがだんだん上がってきましたね。録画時間も26分58秒です。長っ。そうですね。近況を、YouTube のゲーム実況の近況を、ちらっとお話でもしましょう。そうですね。いわゆる YouTuber という、まあ収益を上げてる人のことですかね。まあ有名人がゲーム実況をするということで、いろいろ盛り上がっておりますけど。無名の実況者がかわいそうになる。自分だろ。有名人が撮っちゃってるよ。だねって、ちょっと、まあ、そういうわけでもないんでしょうけど、有名人がゲーム実況のゲームの実況者を潰しにかかっていると赤トゲの個人的な偏見では思ってはいるんですけども、どうなんですかね。まあ面白いんで、人は本当に面白いし、やればいいんですけど、それで収益を稼ぐのは間違ってんじゃないかと。ゲーム実況でお金を稼ぐのは、いや、あれなんですよ。自作のゲームとかならわかるんですけど、ゲームって大抵著作権なり、なんなり権利問題がかかってくるとは思うんですけど、これ大丈夫なのかって思ってるんですけど、収益を目的とするならゲーム実況をしない方がいいと思います。自作なら問題ないと思いますし、まあやってもいいというゲームも世の中にはあるので、でも、まあ、古いゲームとか著作権切れ50年前古いゲームならいいんじゃねっていう感じなのか。少なくとも新しいゲームを、いや、どのゲームにも言えるんですけど、どの実況者さんにも言える話なんですけど、新しいゲームをすぐに実況するのはあまり良くないかなと思うんですけど、どうでしょうか。赤トゲのゲーム実況の見方としては、まあ自分前の話なんですけど、まあ良い前、以前ですね。YouTube のゲーム実況のルールとして、
発売から数ヶ月のものはゲーム実況しないようにしましょうということでなってた気がするんですけどね。発売から1ヶ月とか3ヶ月とかそういったものを実況すると多分売り上げに影響するからなのかな。多分それこそ内容を一回分かっちゃえばもう買う必要ないやっていうものは本当に売り上げに影響するから多分ダメっていうことなんでしょうけど、どうでしょうか。最近はそういうゲームは実況しないのかな。そういうゲーム自体ないか。アクションゲームは普通にやっても問題ないと思いますし、それこそ自分でやってみてくださいねっていう導入なら大歓迎なんじゃないでしょうか。ぜひ自分でやってみてくださいっていうことなら本当にいい影響を及ぼすので、そういうのはいいんじゃないかなと思うんですけど、1位ですね。安定してきました。あー RPG はまあ自分でやる方か。アプリ、例えば謎解きアプリとかはやっちゃうとちょっとってなっちゃいません？ネタバレですよ、要は。ネタバレすると面白くないものが、ねえ、あるので、そういうゲームはやんない方がいいかなと、個人的には思います。個人的意見の、あとはお任せします。マリオパーティーとかは、いいんじゃないでしょうか。まあ自分も、著作権とか、どうなんだよ。広告収入得てんじゃないか、マリギャラで広告ついてるじゃないか、あれは違う、ま、違うんですよね。任天堂の楽曲が使われているとダメらしいです。はい、まあそりゃそうだろうと思いますけど、著作権問題本当にありますからね。赤トゲの動画ではそうですね、マリアラ2は全部かかってます。著作権。もちろん、異議申し立てはしてません。任天堂のものなので。他にも、確かギャラクシーサンシャインあたりはかかってますね。マリオカートも引っかかってるもの確かあったような気がするんですけど。まあ人のを使っちゃダメですよね。それで収益を得ようとするなら、著作権侵害です。良くないことですけど。まあ、それに対する厳格な法律も、あんままだないんじゃないかって思っているんですけども。そういう制度が整って、初めて、より拡大するんじゃないかと、ちょっと、思ってます。やべ。というわけで、この話はここら辺にしましょう。というわけで、まあ、こういう話をすることは、まあ、これからもあるかもしれません。これから実況を始めようと思っている方は、ちょっとだけそこら辺は心に留めといた方がいいと思います。というわけです。